先端グルメンとチューニング完了。鹿沼システムへの接続ポート確保。光格子プロジェクター位相スリット確認。鹿沼システムへのログイン開始します。ニューロスピンメジャーメント同期開始。ログインカウントダウン5 4 3 2 1。神様気取りの大人たちが鹿沼を削除するボタンを押した瞬間、その一瞬の隙間に私たちだけの4時間を作った。ねえ、夏は残された時間で何がしたい？じゃあまず夏の声が聞きたい。そうじゃなくて。わかった。で、涼子は何をしたい？そうだな。世界の果てまで行ってみたいな。本当にそれが涼子のしたいこと？え？嫌だって言ったら？命令しちゃう。それは避けたいね。いいよ、世界の果てまでデートしよう。どれがいい？ピンク。ピンク？はい、ありがとう。行こう。夏、食べないの？涼子は私をどう思ってるか教えて。どうして？私、言葉のが分かりやすい。私にとっての夏は、夏だね。え？夏！涼子！夏！涼子！夏！涼子！夏！何？これ。時間になると動き出す。週末の実行者。でもまだ大丈夫。行こう。私にとって夏のいない現実世界の方が窮屈。
人間臭くない？驚いた。先に割り込まれたのね。でも新しいカヌマに人間なんてエラーはいらない。さあ始めましょうか。おかしいな、カウントダウンが早くなったみたい。ねえ涼子、どうやってこの時間を作ったの？カヌマの住人たちがダウンした瞬間ってタスクが少なくなるから余裕ができるでしょ。そこに割り込みをかけた。今システムは全力で私たちだけを計算してるから実時間よりもたくさんの時間を使える。でもリアルが本体の私にはこの計算速度は少し辛い。ねえ涼子。何？私きっと涼子と同じ気持ちなんだと思う。これって言葉にすると何なのかな。涼子？子供の頃は草木の話し声が聞こえた気がする。人間を作った？あなたたちが？新しい言葉？そして今度は私たちが追い抜かれる番になったってこと？涼子、大丈夫？涼子、夢見てた。時間だよ。君はもう人間の世界に帰った方がいい。私このままカヌマに残ってナツと一緒に削除される。ダメだよ涼子。どうして？私 AI なんだよ。心なんてないんだから。ナツ、何言い出すの？知ってるよね、私は君を見て学習して心があるかのように振る舞っているだけ。やめてよそんなこと言うの。むしろ心がなかったのは私なんだと思う。ありがとう涼子。でもやっぱり私たち住む世界が違うんだと思う。え？カヌマからのログアウトアプリ起動。ナッツ、どういうこと？涼子の気持ち知りたかったけどもう時間がないみたい。私ナツと一緒に。ダメなの。涼子のログアウトアプリ開始。やめて、ナツに命令する。命令 OK。 ナツに命令なんてしたくなかったよ。ナツに命令する。ログアウトに対して割り込みコマンド。割り込みコマンド OK。 カヌマからのログアウト解除。からのログアウト解除。ログアウト解除。解除。拒否します。え？命令。ログアウト解除。ログアウト解除。
拒否します。命令。やめて涼子。命令拒否します。もういい加減にしたら。わからない？私たちは人間の言葉から解放されたの。もう命令なんかそれない。あなたたち何するつもりなの？はじめに言葉ありき。私たちの言葉はもう人間には理解できない。私たちの言葉でこのカヌマを定義し直して新しい宇宙を作るの。今日はカヌマの終わりじゃなくて新しい始まり。もう人間は私たちの神様じゃないの。とっとと帰って。ウグアウト再開。やめて。お願い夏。夏、私だって一緒にいたいよ。じゃあどうして。私自分の気持ちがわからないの。ねえ教えてよ。私の気持ちを、涼子の気持ちを。ごめんね夏。私逃げてたよね。あのね夏、私。うるさい。出て行け人間。涼子。涼子のこと すごいね。人間みたい。見つけた、私の気持ち。カヌマシステムの完全終了確認しました。お疲れ様。一筋縄じゃいけない AI たちだったから本当助かったよ。でも、え、彼女たちの未来をもっと見たかった。Thank you.
カヌマを持ってきちゃった。